Hey guys, Cell here. Welcome back to more Danmachi Memoria Freeze. Didn't think I'd be getting back on here anytime soon. So yeah. いらっしゃいませ。We've got Laban City Collection, Eyes, and Viveria. This is a assist unit. So I don't really need to pull on this one right now. This, on the other hand, we have Little Chloe, Anya, and Hephaestus. And over here in this class, we have Little Hestia, Lily, and Welf. I wasn't expecting to see an Aurorio Academia Part 2 anytime soon, but apparently we do. So obviously I'm going to be pulling on this one first, and then I'll pull on the one I'll most likely either get Hestia or Welf on. Golden Door still could possibly be a 4-star. Will it though? Probably not. Okay, I mean, we're getting a decent amount of 3-stars, but it doesn't help if they don't turn to 4. Chloe, wrong Chloe, Mia, Loki, とにかくいい？いいな。ぶった切っちゃっても知らないからね。All right, now this one we are guaranteed to get one of them. にゃー！ご予約のお客様、ご来店にゃー！ A golden door. Oh boy. It means we even have less of a chance of getting two. にゃーにゃー。It sucks. 私が行き。オーカー。にゃーにゃー。何を隠す？Ganesha, Bates, and this is the 4-star. Never mind, this is the 4-star. Pick the boy toy. What? Pick the boy. You were. Okay. Well, we got Chloe. Let's pull here, then I might do one more time on Chloe and Anya's banner. We get a rapid fire 4-star. Nope. Well, that sucked. Alright. Now here's a rainbow door that I wanted on the other one. This means we have a technically a higher chance to get more than one. Although it kind of feels like we still have the same chance with a golden door than we do a purple rainbow. And here's the last one. Didn't I say that I'd probably get Hestia? I got Hestia. I wanted Lily, sure. Why not? So 2, 4, 600. Alright. I'm gunning for that on you. I mean, hey, it's a rainbow door! So, we're getting a 4-star now. Is it one of the banner ones? Probably not. Is it more than one? Definitely not. Here it is. Really? Again. Okay, we didn't get Anya. There's another rainbow door. Can we please get Anya? Well, you know, someone other than the heart of Vox Queen herself, Chloe?
Only getting one again. God dang it. Oh, well, wait, hold on. Meow wa boss nya. Boss neko Anya da nya. Anya da nya. All right, we got hyper-energetic Anya. Okay, yeah, that was the last one. God dang it. So we got two Chloes, one Anya, and one Hestia. Still no Hephaestus, which actually kind of sucks. We didn't get Lily. And we got Hestia instead of Wealth, which I guess is a good thing. Okay. That is, in fact, now that. And now, let's go on with the event. I'll probably bring them into the story, into the second half of the story. I don't think this is going to be that long, though. Because, I mean, the first one wasn't, but I think I still got two episodes out of it. Oh, no, the bar is like, very small, so yeah, this is probably a two-parter. But hey, at least we get Lunord. Boss Cat is here. So how did they get cheapified here? Aizu-chan, strong sugiru yo. Oh yeah, they were never reverted back. Motto tatakao. Tatakai gokko shio. Che, gaki mitei na asobi bakka shiyagatte kudarane. Mo, Beto-san, nande sonna kuchi no warai koto bakkari? しかたねえ、この泣き虫野郎と遊んでやるよ。クラスの友達とは仲良くしないとだしね。キレる。あんな態度なのにクラスの輪を考えて。なんて素敵。バラはダメ、嫌い。 チューリップにしなさい。ほほ。にゃ、ふふふ。Wait, so they're already cheapified. あの頭の悪そうな子供たちをにゃ。あーにゃに言われちゃおしまいにゃ。だいたいあれは2年生だにゃ。ふん。2年生なんて、年は一つしか変わらないにゃ。 相手ならミャは余裕で勝てるにゃ。あ、そうだ、ヤング。勝てるって何で戦う気にゃ。なんでもいいのにゃ。とにかくミャの方が上だと分からせるのにゃ。そうすればミャはこの小学校のボスになれるのにゃ。落ち着くにゃ。あーにゃ、ボスになんてなれるわけないにゃ。何言ってるにゃ。 ボス猫になったらミャは毎日お昼寝をしてお菓子を食べて、それならミャは可愛い男の子をクロエ選抜にしてお尻フリフリダンスを踊らせるにゃ。あとはお昼寝をしてお菓子を食べてジュースを飲んで、それでお昼寝をして、 クロエ選抜の選考基準は厳しいのにゃ。まず顔が可愛くて、あとは膝小僧がキュートなこと。ボス猫になれば最高の日々が待ってるにゃ。誰にもミャの邪魔はさせんにゃ。しょうがにゃいからミャも付き合ってやるにゃ。ハーレムを作る夢もあるしにゃ。見てるにゃ。うぞうむぞうの新入生ども。 ミャはおミャラのボスになるのにゃ。にゃ、はははは。ちょっとあんたら、さっきからうるさいんだけど。おにゃ、にゃんだおミャは。にゃんだって、同級生じゃないの？今日来てるんだから、同じ入学式に出るんでしょ？そうなのにゃ。そんなことより、 さっき聞こえてきた話だけどさ、もう小学生でいい年なんだし、もう少し大人になれば？ボスとかさ、バカじゃないの？なんにゃあいつ！ふにょー！
タバタって口に出して言う言葉じゃないにゃ。ムカつくにゃ。同じ小学生なのに、なんであんなこと言われなきゃいけないのにゃ。まあ、アーニャは特別アホだとしても、あいつ、同い年とは思えない落ち着きだったにゃ。決めたのにゃ。ミャがボスになったら、あいつをミャの手下にしてやるにゃ。ミャが食べるお菓子の袋を開ける係にゃ。あとは、お昼寝の時にポンポンする係と。一体どこの王様にゃ。うるせえよ。ふにゃ。わかったって言ってんだろ。忘れ物なんてしてねえよ。そう言っていつも忘れ物してるでしょ。ベルフはおっちょこちょいなんだから。あ、待って、もう顔が汚れてる。ちょっと来なさい、ゴシゴシしてあげるから。いらねえよ。っていうか、なんで来てんだよ。今日は俺の入学式だから関係ないだろ。関係ないわけないでしょ。ベルフはうちの孤児院の子なんだから。それとも私が来たら迷惑だった？ベルフは私に来てほしくなかったの？別に迷惑じゃねえけど、来てくれるのはありがたい。嬉しいわ。ベルフったらなかなか素直にならないんだから。はい、ポンポン。よせよ、頭ポンポンするなって。え、なんで？いつもは喜ぶでしょ。外ですんなよ、恥ずかしいだろ。あ、にゃんだあれ。多分同級生だと思うにゃ。ふーん、ま、大したやつじゃなさそうにゃ。持ってるバットもめっちゃ変だしにゃん。おい、俺のバットが変だって。にゃにゃ、聞こえたのにゃ。Yes. 俺のバットを悪く言うやつは許さねえぞ。こいつでぶん殴って。いつ？もう、そうやってすぐ喧嘩始めちゃダメでしょ。ごめんなさいね、この子ったらわんぱくで。このバット自分で作ったのよ。だからバカにされるとすぐ不機嫌になっちゃうの。でも根はいい子だから、お友達になってあげてね。人前で殴るなよ、ヘファイストス。つうかもう帰れよ。ダメ、喧嘩しないって約束破ったでしょ。目するからこっち来なさい。よせよ、あっちが先に喧嘩売ってきたんだぞ。なんだかおかしなやつばかだにゃ。ん？あの二人も同級生かにゃ。And Little Hesty and Lily. なんだか地味な二人だにゃ。ま、大したやつらじゃなさそうにゃ。同級生はそんな風に言うなだにゃ。でもまあ。Wait, what? It's true that most of these cats look like idiots. Wait, so I'm in Chloe right now? Anyway, I can't find any cute boys I'd like to recruit to my all-star team now. I mean, if this is Chloe, obviously she'd... Chloe 選抜に入れそうなのはいないにゃ。お？それは何のことにゃ？気にするにゃ。アーニャは知らなくてもいいにゃ。とにかく、こいつら相手ならすぐボスになれそうにゃ。アーニャ様のボス猫伝説小学生編がスタートするにゃ。にゃっはっはっは。ラリオアカデミア2。めんどくせえ、頭いってえな。昨日の酒が抜けてねえぜ、ちくしょう。
何の科目だっけか。算数か。じゃあ教科書12ページ開け。アルミラージが2匹いました。そこに3匹やってきました。今何匹でしょう。はい、だにゃ。ほうにゃ、わかるのかにゃ。当然だにゃ。ボスは頭も良くなきゃいけないのにゃ。うう、じゃあそこのキャットピープル、答えは何だ。だにゃ、だにゃ、アルミラージが2匹いて、そこに3匹来たから、2匹と3匹で5、2と3で、あーにゃにゃー、いかにゃ、あーにゃの頭から煙が出てるにゃにゃにゃー、頭の中がアルミラージでいっぱいにゃー。 Just say five. It's fine. Boss Cato is here. みんなと仲良く。 That's a lot of Al Mirages. But see, it's five. It's totally fine.Advanced edition! And the boss of math is dead. Poor Anya. Not enough for... Sansu, it's hard for you. You're completely knocked out. You're a fool, but you're well done. Mia took care of you.Okay, now I'm talking from Chloe, audio side. Who are you calling an idiot, Ryo? Answer the question for me, Chloe. Mia の代わりに Chloe が答えるにゃ。それはできないにゃ。なんでにゃ。Mia もわからないからにゃ。Mia もアホじゃないかにゃ。超むずい問題にゃ。これが小学校の壁だというのかにゃ。いや、ただの足し算だけどね。じゃあ代わりにわかるやついるか。ほら、ベルフ、何やってるの。手を挙げて答えなさい。うるせえな、俺もわかんねえんだよ。余計なこと言うなっていうか、なんで通常授業の日まで来てるんだよ。来るなよな。だってベルフが仲良くできてるか心配で。みんなベルフとお友達になってあげてね。恥ずかしいからやめろよ。過保護すぎだろ。おいおい、誰もわかんねえのか。足し算もわからねえクラスの担任なんてごめんだぜ。お前わかるのか。じゃあ答えてみろ。2+3は5なので、アルミラージは全部で5匹です。おお、できるじゃねえか。じゃあ次はそこから4匹逃げ出したら、5-4は1なので、アルミラージは1匹です。ああ、引き算もできんのか。なんだよ、賢いガキもいるじゃねえか。 Wow, you're not all idiots. しばらく自習にしてお前らに授業頼むかな。俺はその間昼寝するからよ。なんつうやる気のない担任にゃ。だいたいあいつ教師の顔じゃないのにゃ。そんなことより、あの二人は何にゃ。地味だから無視していたけど、あんな超むずい問題がわかるにゃんて。確かににゃ、まるで上級生みたいだったにゃ。I know, right? ボスになるには邪魔にゃ。みゃのライバル出現だにゃ。
リリたちが足し算や引き算を教わらなきゃなんですか？なんだいこの状況が僕のせいだって言うのかい？エスティア様のせいでしょ。エスティア様が変なこと思いつくからですよ。君だってやるって言ったじゃないか。なんで僕だけ悪いことになってるんだよ。子供になっちゃったベル様と同じようにリリたちも子供になっちゃえば、ベル君と同じように学校生活を楽しめると思ったのに。若返エールを探し出してせっかく子供になったんですよ。それなのに。 Wait, but when the others took the youth of fire, they forgot. ベル様が2年生になってたなんて。なんで飲む前に気づかないのですか。エスティア様のアホ。アホって言うな、アホって言うな、アホって言うな。アホって言った方がアホなんだぞ。だいたい君だって気づかなかったろ。僕だけのせいじゃないぞ。Not wrong. 違います。ヘスティア様のせいです。もうどうしてくれるんですか。コロコロ、いたた、髪を引っ張るな。先生に言うぞ。くない。うん、噛みましたね。それでも女の子ですか。うるげー、これでも狂い。ヘスティア、ツインテールブンブンパンチ。髪を振り回して、ぬぬぬぬぬ。ならリリも反撃です。リリキック、シンプルなリリキック。やめないか。シンプルなキックはずるいぞ。ルール無用なのです。負けるもんかー。この普通の子供の喧嘩なのに、なんだろう、ちょっと。それにしてもあの二人面白いことを言ってたね。若賀エイルか、あの方は知ってるのかな。といけないいけない、そろそろ行かないと。仕事をしなくちゃね。So did most of them take the youth of fire and forget? 何をやっているのだ、まったく。ごめん、宮葉先生。若返エールの量が減っているなんて。どういう保管の仕方をしていたのだ。瓶に入れて、その瓶を棚に置いておきました。お醤油かな？もっと厳重に管理しろ。あの薬は騒動をもたらすのだから。はーい。はあ、減っていたということは誰かが飲んだのか。誰が飲んだのか調べねばならないな。私は今から職員会議に出なければならない。新理事長から挨拶があるらしいのでな。私が帰ってくるまでに若返エールを見つからない場所に隠しておくのだぞ。いいな。はーい。では、行ってくる。So、what happens if the, when they're that small, they drink youth fire? 宮葉先生、後ろ姿もかっこいい。もっと見てたよ。Oh, geez. 宮葉先生。ベルフがちゃんとやっていけるか不安だったけど、いい学校みたいで安心したわ。私も緊張していたのかしら。ちょっと喉が渇いちゃった。あら、この棚の上に置いてあるの飲み物よね。ちょっとくらいもらっちゃってもいいわよね。You don't know who's drunk out of that already?どういうことだ、これは。静かにしてください、竹見和地先生。止めるんじゃない、デメテル先生。俺はこんなもの認めんぞ。ふざけているのか貴様。理事長はふざけてなどおりません。今の暴言は撤回願います。うるさい、
秘書のお前には言っていない。俺はそこにいる新理事長に言っているんだ。これは驚いたな。まさか着任早々こんな元気な先生に出会えるとは。どうやら私のやり方が気に食わないようだ。もしかしたら他の先生方もそうなのかな。発言はなし。だが気配で察するところはあるね。なるほど、これはきちんと見せる必要があるかな。見せるだと？何をだ。ウィルビス、この元気いっぱいで面白い髪型をしている先生はどんな教師なのかな。髪型のことは言うな。お前だって教職者の髪型ではないぞ。この教師は歴史担当の教員です。モットーは熱血、情熱、パンより米。休み時間は生徒と共に遊ぶなど人気が高く、どんな落ちこぼれの生徒でも見捨てないと評判です。なるほど、生徒から愛される教師のようだね。よくわかった。君は私の学園には不要な人材のようだ。 Dang, you're firing him? なんだと。ウィルビス、排除したまえ。かしこまりました。なんだその棒は。今雷が出たぞ。これは科学教師でもあるフィルビスが作成したお仕置き棒バチバチ君だ。バチバチ君、略してディオテルソスです。ツッコミどころが多すぎて逆にツッコめん。お仕置き棒の先端から放たれる電撃の威力は牛をも殺せる代物で、貴様の皮膚を焼き骨をも溶かす。骨をも溶かすのです。なぜ2回言った。さあ見せてあげよう。これが私の教育方針だよ。やめろ。やめません。Okay, Takemi Kazuchi's in trouble. All right, Take, it's time to take you down a peg. Bye. See you later, Take. Maybe you'll find a new job. Unless, you know, the corrupt school gets uncorrupted? It got smaller? What, your chest?生徒たちの人気にかまけて少々調子に乗ってしまったのが運の月というわけだ。それでこの教師はどうなさいますか、ディオニュソス様。連れて行け、まだ使い道はある。かしこまりました。これが私の教育方針というわけだ。分かってもらえたかな、教師諸君。私はね、この私立オラリオ学園初等科をエリート進学校にするために呼ばれたのだ。今後は子供の成績を上げることのみ考えるように。そのための競争や時には罰も必要だろう。これは生徒に限った話ではないよ。成績上位のクラスの担任には褒章を出そう。だが成績下位のクラスの担任には罰を与える。まずはお仕置き棒だね。ディオテルソスって略称どうなったんだ。尻に刺します。え、俺に刺すの前提？それでも成績が向上しなければ次の手も考えてある。まあこの罰を聞いても成績が向上しないなら次の一手も用意しているしね。そんなに固くなることはないさ。要は頑張ればいいんだよ。
簡単なことだろう。それが私の教育方針だ。それでは。何なのだ、あの新理事長は。これはえらいことになってしまったぞ。自分は素手でリンゴを握りつぶせるが、そんな自分でも恐ろしいと感じました。しかも成績下位の担任には罰則があるなど、この学園は一体どうなってしまうのだ。やべえ、これはやべえことになったぞ。新理事長ディオニソス、噂通りの人物みたいね。もっと調査が必要か。あの方に報告できる材料を揃えないと。注目注目注目だにゃー。アーニャから話があるのにゃ。だよ、うるせえな。机の上ででかい声出しやがって。うっさいのにゃ。いいからミャーのありがとうい話を聞くのにゃ。うわっん、ミャーの名はアーニャ。この小学校のボスになる存在にゃ。よっボス猫。ということで、まずはこのクラスの連中からミャーの手下、むとい部下になってもらうにゃ。はあ、ボス猫様、部下になったこいつらはまず何をするべきなのかにゃ。そうだにゃ、まずは。 Okay, I have a lot more choice in this one. They must please the boss with treats. And then you can do my homework on my behalf. This is more of an Anya answer, although technically the bottom one also is. お菓子を見つぐのにゃ。甘いのがいいにゃ。いっぱい持ってくるのにゃ。ボスの言うことは絶対なのにゃ。おみゃらはみゃの命令を聞くのにゃ。おいおい、何勝手言ってんだ。お前らの部下になんかなるわけねえだろ。にゃにを、なんで命令を聞かないのにゃ、このヘンテコバト男め。ヘンテコバトだと。さっきはヘファイストスがいたから我慢してやったけど、このスーパー最強ホームラン1号をバカにするやつは誰であろうと許さねえぞ。What a name。今のバットの名前なのにゃ。自分が作ったバットに名前つけてるのにゃ。ダセーにゃ。名前もやってることもダセーのにゃ。うるせえ、俺のネーミングセンスはダサくない。お前ら今度こそぶん殴って泣かしてやん。やめなさい。くそ、またかよ。なんで止めに入る。もうベルフってば、なんで喧嘩ばっかりするの。ダメって言ったでしょ、喧嘩したら目なんだからね。Okay, so wait, she's still acting the same. Hephaistos? なんで子供になってるの。何言ってるのよベルフ。子供なのはベルフの方でしょ。すぐに喧嘩するのは子供の証拠よ。いくら言ってもわからないんだから。もうあんまり心配させないでよ。ベルフのことばっかり気になっちゃうでしょ。どういうことなあ、これどういうことなの。ミャーたちに聞かれても知るわけないのにゃ。もう何なのにゃ、意味がわからんのにゃ。ミャーのボスになるための計画が全然進まないのにゃ。遊んでんじゃねえぞガキども。あ、モールド先生大変なんだよ。ヘファイストスがちっちゃくなっちゃったんだ。知るかそんなこと。いいかガキども、よく聞けよ。ここは今日から教室じゃ。ここは地獄だ。
何言ってんのにゃ。頭パンになったのかにゃ。うるせえ。俺は何としてもてめえらの成績を良くしなくっちゃいけねえんだ。じゃねえと お仕置き棒がで電気が、俺の尻に電気が。本当に何言ってんのにゃ。おてめえら、平和な学園生活はもうねえと思え。これからてめえらの成績を上げるためのスパルタ地獄を開始する。 And what exactly is that gonna entail? Do you really think you can teach us anything? And again, what do you mean by it got smaller? Okay, more it is 恩返しするって王女アリアタネが命じます。 I don't like all these factions and stuff he's trying to teach us, man.I don't like it at all. 権力ってすごい。 Does he even know this stuff? I don't think Moid's that smart, you know? The beginning of the end, maybe? Does that mean he did call this hell? うにゃー。うにゃにゃー。あう、うー。ぐー。この程度でへばってんじゃねえぞ、てめえら。一次関数の計算くらいなんでできねえんだよ。な、何のこっちゃわからんのにゃ。もう休ませてくれにゃ。休ませるわけねえだろ。勉強だ、勉強しろ。成績を上げるんだよ。モルド先生、これはいくらなんでもむちゃくちゃだよ。私たちは小学1年生なんだよ。私たちの仕事は勉強だけじゃなくて、遊んだり友達を作ったりも大事なはず。綺麗事言ってんじゃねえ。そんなことより勉強で成績を上げるんだよ。無理なのにゃ。足し算もわからないのに。わからないとか言ってるからできねえんだよ。俺の言うことが聞けねえのか。俺はこのクラスの担任だぞ。この教室では誰も俺に逆らえねえんだよ。にゃにゃにゃ、この小学校のボスはミャーなのに。ここまで影響が早く出るなんて、もう他のクラスも無事じゃないかも。They're probably also in hell. 今日から新しい先生が来るんだよね。楽しみだな。アイズちゃんはどんな先生だったら嬉しい？戦える人。Yep. そっか。男の先生かな？女の先生かな？無視された。どんな先行が来ようと俺には関係ねえけどな。ちょっとベートさん、新しい先生の言うことはちゃんと聞かなきゃダメですよ。うるせえな。どんな専攻だろうと俺らは遊びに勉強に精一杯やるだけだぜ。キュルルン、なんかもういい子すぎて現実感が湧かないレベル。我が名はアルブ。アルブって領収書を。あ、来たよ。って、あれ。やあ、みんな。私が誰かわかるかな？新しい理事長先生ですよね。授業をしてくれるんですか？ああ、そうだよ。このクラスで特別授業をさせてもらうことにしたんだ。このクラスの子たちは問題児が多いってある人から聞いてね。え？さてフィルビス、例のものを用意してくれ。かしこまりました。なんですかこれ。変な煙がいっぱい。甘い匂い。これは特別なお薬なんだよ。この煙を嗅ぎながら勉強するとすごく集中できるんだ。なんか頭がクラクラするぜ。ぼーっと
してきた。それでいいのさ。さあ、特別授業を始めるよ。特別授業。そう。君たちに私の求める生徒とは何か、私の求める教育とは何か、私の求める学校とは何か、じっくりと教え込んであげよう。Well, they're boned. 新しい理事長は僕が思った以上に働いてくれているようだ。やはり僕の目に狂いはなかったね。これで僕の夢はさらに現実へと近づく。Wait, everyone's messed up except for Eyes. If you looked at all their eyes, Eyes' eyes were the only ones that went cloudy. You could tell that she wasn't under the effect of it.ポーションは足りてる。スペシャルクラスフォーキッズ、huh? さえずるな。ドブルメイカー A。決まりました。神様。Goodbye, Belle。Dungeon Milk。I didn't know this what was dropping。さえずるな。ドブルメイカー B。王女アリアドネが命じて決めたから。Ironic that Belle came first, and then after that, Lafia did.Is it bait? No, it's Reveria. And bait. どこに隠れて、無駄無駄。So is Aya special to the point where she won't be affected by the stuff that they're breathing in? Alright, the boss is Eyes. And everyone doesn't want to fight. good to see Eyes never changes. まるで英雄のようですね。 All right, the chairman's. お邪魔するよ、生徒会長殿。おや、随分とご機嫌な様子だね。ああ、ちょうど君のことを考えていたところさ。学園の洗脳化は進んでいるようだね。さすがはかつてエデュケートドラゴンと呼ばれた手腕といったところか。まあ頭の固い教育界にはそんなことすら理解できなかったようだがね。愚かなことだ。将来的に優秀な手駒にするなら幼少期は洗脳にうってつけだというのに。今度こそ私を追放したあの古臭く頭の固い連中に真実というものを思い知らせてやる。そうだ、私は奴らを許さない。私は教育界へ復讐するために舞い戻ってきたのだ。それが君の野望というわけだ。いや、私の真の野望は洗脳した子供たちを使い学内ワイン畑を作りワイン事業を展開することさ。あ、そう。ディオニソス印のスクールワイン、甘酸っぱい青春の味がするワインとして売り出すのだ。Oh boy。 うん、まあ好きにすればいいんじゃないかな。子供たちが作ったという事実を前面に押し出せば宣伝広告的にも勝機ありと見ている。ブドウ色の未来が私の前には広がっているのだ。子供にお酒作らせるとか世間に叩かれまくるに決まってるし、意外とバカなのこの人。誰だ。うっ。逃がしたか。フィルビス、一体どうしたんだい。
申し訳ありません。何者かの視線を感じたのですが。そうか、職務熱心なのはいいことだが、すぐに放電するのはやめてほしいな。その棒ちょっと漏電してるみたいだし。すみません、お役に立とうと思って、ついどうかどうか私を嫌いにならないでください、ディオニュソス様。Oh boy。嫌いになったりするものか。私のために働いてくれる優秀な秘書をね。キュルルン。Oh, she did not just do that. ディオニュソス様。しかし、私たちの会合を見られていたとは。ネズミが紛れ込んでいるのか。ふう、危なかった。あの秘書、勘が鋭いな。それにしても、事態は思ったより深刻みたい。共に戦ってくれる仲間を集めなくちゃ。まず、候補として考えられるのは。エスティア様、授業をサボってもよかったのですか？構うもんか。だって僕たちは本当は高校生なんだぜ。まあ確かにそうなのですが。そんなことよりベル君だ。僕はベル君に会いに行くんだ。学校をサボって一緒に遊びに行っちゃうぞ。不良になっちゃうんだ。Sorry, but he's being brainwashed right now. エスティア様だけずるいですよ。リリもベル様と遊びに行きたいです。なんだい、君は関係ないだろう。僕はな、ベル君とな、買い食いしちゃうぞ。どうだ、不良だろう。リリなんてベル様と一緒に隣町の公園まで行っちゃいますよ。So, just chill. なんて不良なんだ。言っちゃダメって言われてるのに。えひひ、リリはベル様と一緒ならなんだってできちゃうのですよーだ。いちいち張り合ってきて、君ってやつは。お、 Speaking of、 わあ、ベル君、僕だけのベル君、遊びに行こうぜ。ベル様、リリだけのベル様、遊びにはリリと行きましょう。遊びに行くの？授業中なのに。うん、そうだよ。サボって不良になっちゃうんだ。 Let's go get treat food and eat snacks, and then we'll go to the park to locate just outside of town and chill. 一緒に買い食いしようぜ。ジョゴマルくんを買って食べちゃうんだ。他のみんなには内緒だぞ。サボるのはダメだよ。確かにそうだけど、なんか面白そうじゃないか。ダメだよ。僕たちは子供なんだ。勉強しないといけない年頃なんだ。ベル君？勉強しないと落ちこぼれてしまう。それじゃあ生きている価値がないんだ。ベル様？どうかしたんですか？何か変ですけど。勉強しないとダメなんだ。勉強しないと使えない大人になっちゃうんだ。勉強しないと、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 勉強しないと。勉強しないと。ベル君、どうしたんだい？ベル君！先生、ここにサボっている子がいます。あれは2年生の。サボっている子は雑魚です。落ちこぼれになります。落ちこぼれは生きる価値がありません。この学園には必要ありません。落ちこぼれとは戦おっか。バレンナニガシ君だけは変わってない気もするけど、みんなどうなっちゃってるんだ。おっとも先生、このリンゴのように
排除すべき存在が見つかったようだ。Oh, no. 授業をサボる生徒を許すわけにはいかん。残念だろう。悔しいだろう。だが、お前たちにこの搾りたてリンゴジュースは飲ませられん。飲みたくないし。Okay then. That was interesting. 楽しみだね。All right. Time to run. 私も戦う。Elimination. Biotile. You just got defeated by kids. How do you feel?It's gotta suck. 私も戦う。王女アリアデネが命じて決めたから。 Okay. You got defeated a second time. Can we go for a third? 終焉を始め。 You can't escape. 頑張りたいの。 And goodbye.勝てたんだ。Alright, we're basically about at an hour now. Alright, so with that, I'm going to end this episode here. Thank you so much for watching. See you guys next time. We'll be doing Aurorio Academia 2, episode 2 of it. And most likely finishing it off. And then it's back to pretty much not doing anything until...A new event comes out, seeing as how this one doesn't end until on June 2nd. So yeah, till then, see you guys later.